1960年6月15日、国会議事堂周辺は10万人を超すデモ隊で埋まった。与党自民党は衆議院に警官隊を導入し、野党の議員たちを排除した上で、アメリカとの安全保障条約を強行採決した。時の首相、岸信介は1ヶ月後辞任した。条約に反対する人々のデモが、この日も国会を囲んでいた。午後7時、一人の女子学生がデモの最中に死んだ。東京大学4年生の神場美智子、22歳だった。この60年安保闘争の敗北後、日本の学生運動の中心は共産党や社会党と完全にたもとを分かち、内部で分裂していった。1966年5月、中国共産党では毛沢東による権力闘争、文化大革命が始まった。その主役は大学生や高校生だった。日本では7月、政府が国際空港の建設地を千葉県成田市の三里塚に決定、一方的に土地の明け渡しを命じた。そしてこの時、全国の大学で学費値上げ、学生会館の運営、職員の不正などさまざまな問題が噴出し始めた。明治大学の学費値上げ反対闘争は敗北した。学生自治会のリーダーが密かに学校側と取引をして学費値上げ案を受け入れたためだった。しかし全国で起こりつつある大学紛争はある政治党派を復活させた。60年安保闘争で重要な役割を果たした共産主義者同盟、略称文徒だった。明治大学を拠点の一つにした文徒は、系統が異なる中核派、解放派などの学生組織と手を組み、いわゆる三派系全学連を組織した。この年から翌年の68年にかけて、学生運動はこの三派系全学連を中心に展開していく。10月8日、佐藤首相のベトナム行きに反対する学生たちが機動隊と激突した。死者1名、彼らはさらに戦闘的になった。1968年、日本は高度成長の頂点に立ち、アメリカに次いで世界第2位の経済大国になった。だが数年前にいくつかの大学で始まった学校側と学生の対立は、今や数多くの大学に広がっていた。この年から翌69年にかけて、紛争を抱える大学は全国で112に上った。その中にどの政治組織にも所属せず活動する者たちが現れた。ノンセクト・ラジカルと呼ばれる無党派の学生たちだった。ブルジュアによって仕掛けられたその退治段階から、プロレタリアートが主体となる構成段階を創出することが我々の革命的任務なんや。Thank you.
1968年10月21日、国際反戦デーのこの日、学生と市民が新宿の繁華街で警察と激しく衝突した。米軍の横田基地へジェット燃料が補給されるのを阻むためだった。この夜、その燃料輸送の実力阻止を訴える学生たちは新宿駅を占拠。警察は騒乱罪を適用した。暴動を鎮圧するための法律だった。1969年1月18日早朝、東京大学の本郷キャンパスに約8500人の機動隊員が入った。安田講堂とその周辺の建物を占拠する全教頭の学生たちを排除するためだった。学長代行の加藤一郎は文部省からその年の入学試験を行う最終的な条件としてバリケード封鎖の解除を求められていた。安田講堂の封鎖を支持する学生たちによってお茶の水駅周辺の大学内にバリケードが築かれた。いわゆる神田解放区闘争だった。激しい抵抗により安田講堂に籠城する学生たちの排除は翌19日に持ち越された。4月28日は17年前にサンフランシスコ講和条約が結ばれ、アメリカによる沖縄の統治が始まったことから沖縄デーと呼ばれていた。この日東京では沖縄の返還、安保条約の破棄を求める集会が開かれ、10万人余りが参加した。全国から集まった学生や一部の労働者は中央官庁が並ぶ霞ヶ崎選挙を叫び、東京駅から新橋駅の線路上を歩いた。だが機動隊の壁は厚く、行方は阻まれた。その結果をめぐって軍と内部では見解が完全に割れた。塩見たち関西派は軍事路線を主張し、佐々木議長を中心とする関東派はそれに反対した。対立は決定的だった。全国に拡大した大学紛争に、翌年の日米安保条約更新を危惧した与党は1969年8月4日、大学の運営に関する臨時措置法を強行採決した。この法律により文部省は紛争中の各大学に閉校や廃校を示唆、警察力による大学自治への介入が始まる。1月5日早朝、山梨県大菩薩峠の山小屋福ちゃん荘で赤軍派のメンバー53人が一斉検挙された。彼らは大学のワンダーホーゲル部の合宿を装い、前日から近くの山の中で爆弾を使う軍事訓練をしていた。訓練の目的は首相官邸の占拠だった。
この日、結成から3ヶ月足らずの赤軍派は壊滅的な打撃を受けた。11月17日、佐藤首相は日米安保条約の延長を話し合うためアメリカへ出発した。この訪米を阻止するための闘争が繰り広げられ、2093名が逮捕された。3月31日、タミヤ・タカモロら赤軍派9人が日本で初めてのハイジャック事件を起こした。彼らの目的は、秋の武装蜂起のために北朝鮮へ渡り、軍事訓練を受けることだった。淀川ハイジャックの成功に恐れをなした警察は、赤軍派のメンバーとみなす人間をなりふり構わず逮捕していった。その数は200人を超えた。赤軍罪という言葉が生まれた。1970年6月23日、日米安保条約は自動的に延長された。条約は発効後10年経ったこの日から、どちらかの政府の意思表示により1年以内に解消できた。しかし、日本国内の基地をアジアの軍事拠点とするアメリカにも、アメリカへの輸出によって経済を支える日本にも解消の意思はなかった。日米安保条約はいつしか日米同盟と言い換えられるようになり、現在に至る。